硫黄島のごとく突っ込めばいいんじゃない？日本兵もうみんな死んだやろ。遠征行くさ。そんな。見えるけど、そこまで。左側一人回り込んできてるよ。正面側一人だ。こうだと思います。左来てるよ。左来てる来てる。このラインまで。おお。おぶね。左一枚落としちゃう。いや、一枚だな。もう一枚いる？いや、一人じゃない。危ねえ、お化けよ。左奥行き。どこのラインですか？はい。あ、そこら辺だ。
あ、オッケー。残り時間10分、10分。イエーイ。ゲーム終了、ゲーム終了、本番次の勝ちです。ラボさん次は前行きます。どうぞ。よっしゃ行きますか。あ、もう、なったなった。うん、いるねいるね。丸太のとこにいるね。うん、大輔君から近いな。大輔君の近くのね、丸太のバリケードにね、一人いるね。奥の方に2枚です。1個前出ますね。いいよ。移動した。うんだね、近い近い近い。結構近い。横ありえるかな。なんかわかんないけどね、弾が通ってるんだよね。どっか見える。
ね、正面かな。正面、いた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 、正面にいるね。結構ね、顔出さねえな。ちょい前出るよ。さっきそこ側面から撃たれたり。側面、あ、了解です。大将のね、今見てる左側の方からね、結構ね、ヒットーナイスでーす。どうぞ。無線で出すからな。はいよー。俺の左の人結構打たれてだからどっかから車線通ってる。いた。松井君、中央のバリケードのずーっと奥のセーターがバリケード、あと1枚ちょうど木あって見えないかもしんない。中央の
ずっと奥の高めのバリケードに1枚いるんですよ。ああ、はいはい。間からねやってきてるんで。中央そっちいないんですか？そちらからいないですか？1枚以外はまだ確認できてない。あ、左前線に出てきた。あ、右の外回り。そうだよ。三上の右斜め前のバリケードあたりだね。右のグレーのバリケ奥のそこに1枚。あ、入ったもうそこ右側面だね多分。右側面からやられた今。うん。
あそこうぜえな。リロードする。休憩所のとこは仲間だけど今やられた。あー、ヒット。うん、いるね、いるね。
ちょい前出るよ。あ、一人大外行ったね。左回ってる。あれ、下がったっすかね。下がったっすか。あ、手前。はい、ナイス。おっぷれーいやー、外だな。外にいる。外回りのね、あれにいる。バリケードにいる。青いカーテンのね、とこにいるね。これ。はーい。横にいる。正面のバリケにいる。もう